文字です。今回は自分の就活時代の奮闘を勝手に語っていこうと思います。自分で言うのもなんなんですけど、今就活をしている人、これから始めようと思っている人にとってかなり参考になる話だと思ってます。ここからは自分が一体どういう就活をして、どういうところから内定をもらったのか、そして就活生は全員がすぐにインターンに参加すべき理由について話していきます。自分は皆さんご存知、京大の理系の大学院生だったんですけど、普通の理系の大学院生と比べると自分はかなり特殊な就活をしてました。普通は理系の大学院生の場合は推薦とかを使って大手企業の研究職に就こうとします。理系の大学院生にとったらそれが一番楽な就活のやり方だし、そもそもそれを目的にして大学院に来てる人もいます。京大の自分がいた研究科の場合はソニーとかドコモとか KDDI とかパナソニックとかトヨタとか、この辺の推薦枠はありました。他にもいっぱいあったんですけど、この辺のレベルの有名企業はほとんどありました。ほとんどの理系大学院生はほとんどは1年生の終わり頃から2年生の初め頃に就活を始めて、そして2年生の5月か6月ぐらいに内定をもらうイメージです。自分の研究室の人もそうでしたし、他の研究室の人も大半がそのコースで行こうとしていました。ただ自分の場合は推薦枠で行けるようなキャリアとかメーカーにほとんど興味がなかったので、1年生の夏頃からガツガツと就活を始めました。というのも当時自分は会社は年収こそ全てみたいな価値観を持っていたので、就職するならコンサルティングファームとか投資銀行以外ありえないっしょみたいな感じで思っていました。そして外資系のコンサルティングファームとか投資銀行から内定をもらった暁にはマウントを取りまくってやろうみたいな浅はかな考え方をしていました。その時は自分でスキルを磨いて自分でお金を稼ぐとかブログとか YouTube を始めるみたいな発想は全くなかったです。とにかく年収が高い会社に就職してこそ人生の勝ち組だみたいな価値観に支配されていたので、就職ランキングが上位の会社にめちゃめちゃ憧れていました。なので冗談抜きに就活をしていた当時は本当に毎日5チャンネルの就職難易度ランキングをずっと見ていました。そして5チャンネルの就職難易度ランキングの上位にある会社っていうのが Google とかマッキンゼーとかモルガンスタンレーとかテレビ局なわけです。とにかくランキング上位の会社に入っておけばめちゃめちゃ年収は高いしドヤ顔できるしモテるだろうと思ってました。外資系のコンサルティングファームとか投資銀行から内定をもらおうとすると絶対にインターンに参加しておかないといけないので、だからこそ自分は誰も動いていない中、1年生の夏からインターンに応募しまくりました。正確な数字は覚えていないんですけど、だいたい30社ぐらいに応募しましたね。その時は本当に ESO を書きまくったりとか GMAT とか SPI の勉強をしていた記憶しかないです。30社ぐらいに応募しまくった結果、最終的には10社のインターンに参加することができました。インターンに参加するためには普通は書類選考があって面接があってグループディスカッションもあったりするところもあるので、本当に打率が3割ぐらいあるっていうのはなかなか自分頑張ったなと思いました。結局どこのインターンに参加したのかというと、ここのインターンに参加しました。アクセンチュア、PWC、デロイト、野村証券、キーエンス、日テレ、TBS、毎日放送、コーポレートディレクション、そして日本総合研究所です。ここのインターンに参加して最終的には1年生の段階でアクセンチュア、PWC、コーポレートディレクション、キーエンス、ドコモから内定をもらいました。 PWC は本当に早かったですね。あれだいたい9月ぐらいに内定をもらったような気がします。さっきチラッと言ったんですけど、マッキンゼとかモルガンスタンレーも一応応募したんですけど、なぜか書類で落とされました。野村証券のインターンに参加した時にモルガンスタンレーのインターンに参加した人がいたんですけど、この人あんまり大したことなくて、なんでお前が参加できて俺が参加できねえんだよみたいな感じで思ったこともあります。ベイン&カンパニーとかストラテジー&とか他のトップティアのコンサルティングファームも同じような感じで落とされました。ただ AT カーニーとアーサー D リトルだけはなぜか最終選考まで行けました。 AT カーニーに関してはフェルミ推定も筆記試験もかなり自信があったので、まあ当然かなと思いました。フェルミ推定が終わった後にもう君次の選考に進んでもいいよみたいな感じで言われたぐらいです。 AT カーニーもアーサー D リトルも最終選考まで進んだはいいんですけど、惜しくもそこで落とされました。トップティアの外資系のコンサルティングファームとか投資銀行のインターンは絶対に1社は参加したかったので、最終選考で落とされるのはめちゃめちゃ悔しかったですね。アーサー D リトルの最終試験は忘れてしまったんですけど、ただ AT カーニーの方は覚えてます。 AT カーニーの最終試験はマネージャーと1対1でケーススタディをやりました。そのケーススタディの問題は今後のグローバル化とテクノロジーの発展を考慮して100年後の国はどのようになっているかを推察せよでした。 A4 の紙にたったこれだけの文章が書いてあるだけです。皆さんこの問題を見てどういう風に進めていけばいいか分かりますか？自分はこの問題文を見た時に何のフレームワークを使えばいいんやと思いました。まず国を領土、国民、主権を持って
っている組織として仮定してどんどんと要素分解していって100年後どうなってるのかなみたいな感じで考えていって答えを出したんですけど、やっぱり手応えはなくて案の定落とされました。やっぱりトップティアのコンサルティングファームだけあって、アクセンチュアとかデロイトみたいなビッグフォーとはレベルが違いましたね。さっき言った AT カーニーの最終課題に対して皆さんなりに何か答えを持っているんだったら、ぜひコメント欄で教えてください。もちろんフェルミ推定もケーススタディも答えが大事なんじゃなくて、その答えに至るまでのプロセスが大事です。100年後の国はどうなってるのかっていうことを考える思考プロセスは自分もかなり興味があるので、チャレンジャーがいたらぜひコメント欄で教えてください。 AT カーニーとかアーサー・ディ・リトルに落ちてるようじゃマッキンゼーとかボストンコンサルティングも無理だなと思って、結構諦めがもうそこにつきました。さっきからコンサルティングファームのことばっかり話してるんですけど、実は自分めちゃめちゃテレビっ子で、テレビ局のインターンも結構参加しました。テレビ局にもめちゃめちゃ興味があったので、テレ東以外のキー局と準キーには全て応募しました。結局インターンには日テレと TBS と毎日放送には行けたんですけど、インターン経由で早期選考があったのは日テレだけでした。日テレのインターンでは結構いい成績を残して早期選考に案内されたんですけど、自分は当時京都に住んでいて、何回も東京に往復しなければいけないっていうコストがめんどくさすぎて泣く泣く諦めました。テレビ局の面接はとにかく多いことが有名で、6回とか7回あることも結構普通だったりします。関東に住んでいれば全然面接に行ったんですけど、さすがに京都から東京に6回も7回も往復するのはしんどいなと思ってやめました。やっぱりどこのインターンにしても必ずグループディスカッションはあるんですけど、自分の場合はコンサルティングファームの専攻とかインターンでかなりグループディスカッションは鍛えられていたので、結構他のインターンに行った時は余裕勝ちしていました。やっぱりコンサルティングファームのインターンに行くと結構手だれがいたりするんですけど、やっぱり日系の大手企業とかテレビ局のようなインターンに参加すると雑魚ばっかりですね。なのでドコモとかテレビ局のようなインターンはかなり楽にクリアできましたね。ちょっとここで余談なんですけど、テレビ局のインターンに参加した時にかなり有名人に会いました。自分は当時滋賀出身の京都住みのど田舎者だったので、有名人にめちゃめちゃ会えてかなり興奮しましたね。日テレのインターンのカリキュラムの中に番組セットを見学するみたいなものがあったんですよ。世界一受けたい授業っていう番組があるんですけど、その番組セットを見に行こうとしてインターン生が全員スタジオの前に行ったんですね。そしたら本来は誰もいない番組セットに行く予定だったんですけど、ただちょっと行くのが早すぎてまだ撮影中だったんですよ。スタジオの前に着いた時にはまだ撮影中で、オンエアってなって赤くまだ点灯していました。ここでちょっと待っといてくださいねって言われて、しばらく待ってるとオンエアって赤く点灯していたものが急にパッて消えて、ゾロゾロと芸能人が出てきました。世界一受けたい授業を見たことがある人だったらわかると思うんですけど、まず MC の坂井正明とクリームシチューの3人が出てきました。クリームシチューは自分結構好きなので、この段階で結構やばかったですね。本当に目の前を有田哲平と上田晋也が通っていて、自分とこのカメラの距離ぐらいで会いました。2人に実際に会ってみて一番びっくりしたのは、有田哲平の顔がめちゃめちゃでかいっていうことです。こんなぐらいありましたよ本当に。次に空手家の入江と矢部が出てきて、次にサンドイッチマンの伊達と富澤が出てきて、次に Q 様でもおなじみの優香が出てきました。もう一人俳優っぽい人が出てきたんですけど、自分は全然わからなかったのでスルーしました。当時自分はめちゃめちゃテレビを見ていてかなり詳しかったんですけど、それでもわからなかったので、かなりマイナーな俳優だったと思います。さすがに菅田将暉とか山崎賢人とか出てきたらわかりますからね。こんな感じでゾロゾロと芸能人が一気に出てきたわけですけど、上田晋也とサンドイッチマンの伊達はめちゃめちゃ睨んできていかつかったですね。その時スタジオの前に30人ぐらいインターン生がいたので、なんやこいつらみたいな感じで結構睨んできたんですよ。マジでこの至近距離の伊達はめちゃめちゃいかつかったです。逆に富澤と優香は、何この子たち若いねインターン生みたいな感じでめちゃめちゃニコニコしていて、好感度が爆上がりしました。あと芸能人ではないんですけど、インターン中はずっと後藤春菜アナが手伝ってくれていて、とにかくずっと可愛かったです。20数年間生きてきて後藤春菜以上に可愛い人は自分はまだ見たことがないですね。ちなみに後藤春菜アナは所さんのメガテンとかゴーイングとかに出演されてます。めちゃめちゃ可愛いアナウンサーなので、ぜひチェックしてみてください。今は市木アナも結構好きなんですけど、やっぱりナンバーワンは後藤春菜アナですね。ここまででざっと自分の就活について話してきたんですけど、自分ほど就活に命をかけてる人は周りにはほとんどいなかったですね。なので1年生の段階で複数の内定を持っている自分はかなり特殊な存在でした。他の人たちは大学院の1年生の後半とか2年生になってようやく就活を始めたんですけど、めちゃめちゃ ES の書き方とか面接対策について聞かれましたね。完全に就活マスターになっていて、その頃は就活芸人って呼ばれてました。
ここまでの話で散々コンサルティングファームとかテレビ局とか言ってきたんですけど、自分は最終的には NTT ドコモに就職しました。インターンに参加してる時はただただ勢いでコンサルティングファームだとかテレビ局だとか言ってたんですけど、冷静になって考えてみると忙しすぎるのは自分の性に合ってないなと思いました。年収がどれだけ高かろうがめちゃめちゃ忙しかって自分の時間が確保できなかったりとか健康が削られていったら全然意味ないなと思ったので、超ホワイト企業に勤めて副業で年収をアップさせようと思いました。超ホワイト企業の中でも自分の研究分野と親和性があってめちゃめちゃ知名度のある NTT ドコモに最終的には決めました。インターンに参加していて1年生の段階で内定をもらっていたっていうのも結構大きいですね。ここまででいろいろと脱線はしたんですけど、自分の就活時代の奮闘について赤裸々に喋ってきました。ここからは自分の経験を通してどんな人であっても早期にインターンに参加しておくべき理由について話していきます。学部生なら3年生の夏、そして大学院生なら1年生の夏です。ここから結構重要な話なので最後まで聞いてください。インターンに参加しておくべき理由の1つ目は、早期に内定をいくつか持っていると他の会社の面接でもかなり有利になるからです。例えば外資系のコンサルティングファームの内定を1つでも持っておくと、面接官からするとこの人コンサルの内定を持ってるんだ、じゃあできる人だなって勝手に思ってくれます。だから面接ではさりげなく自分は〇〇会社の内定を持ってるんですけどみたいな感じでぶっ込んでいきましょう。外資系のレベルの高い会社だったらめちゃめちゃ効果抜群なんですけど、別に他の日程の大手企業でも大丈夫です。とにかくすでに面接とかグループディスカッションが他の会社から評価されてるっていうその事実が大きな信用につながります。他の会社の内定が他の会社の内定のパスポートに全然なったりします。他には単純にインターンを通して面接とかグループディスカッションがかなり鍛えられているとも言えます。インターンに参加しておくべき理由の2つ目は、とにかくたくさんの仲間ができるからです。インターンはだいたい3日以上のものが多くて 5,6 人のグループでグループディスカッションをやることが多いです。3日以上ずっと一緒の課題に取り組んでいたらそれは仲良くなりますよ。やっぱり仲を深めるのは共同作業が一番っていうのは本当ですね。カップル YouTuber とか夫婦 YouTuber ってめちゃめちゃ仲がいいじゃないですか。あれも共同作業をしてるからです。就活の仲間が増えるととにかくいろんな情報をもらうことができます。グループディスカッションはどんなテーマだったとか、試験はどんな問題が出たとかです。さらに踏み込んでプライベートレベルで仲良くなったりもします。実際に自分の場合もインターンで仲良くなった友達の家に行ったりとか来たりとかもしましたからね。あとこれが自分がこの動画で一番言いたかったことなんですけど、仲良くなるのはもちろん同性だけじゃなくて異性もです。インターンに参加するメリットとしては絶対にこれは外せないです。インターンでめちゃめちゃ女の子と仲良くなって恋愛に発展することだってあります。恋愛関係にはならなくてもめちゃめちゃ仲良くなって夜のインターンが始まることだって全然あります。自分の場合は野村証券とキーエンスのインターンに参加した時は夜のインターンもありました。インターンに参加するととにかく ES が強くなるし、面接も強くなるし、グループディスカッション能力も上がるし、しかも仲間もいっぱいできて夜のインターンも始まることもあります。これだけいいことがあって参加しない理由はとにかくないんですよ。自分もインターンはめちゃめちゃ楽しい思い出しか残ってないので、絶対にインターンには参加すべきです。これだけいいことがあって内定ももらえる可能性があるんですよ。もう参加するしかないですよね。インターンに参加することができたらとにかくアピールしまくって優勝を目指してください。もし優勝できなかったとしたら別の優勝を目指しましょう。今回の内容が今まさに就活をしている人、またはこれから就活を始める人にとって役に立つ動画だったら嬉しいです。それでは今回の内容は以上です。今回の内容が少しでも役に立ったと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。他にもブログとかツイッターとかインスタグラムもやってるので概要欄からアクセスしてみてください。それでは。